皆さんは那須汽船をご存知だろうか。汽船とは測量において基準となる船のことで、明治初期近代測量のための汽船が栃木県の那須野原に設定されました。この汽船を調べてみたら歴史が見えてきました。日本は近代国家を目指して歩み始めた明治初期において、内務省は地図作りのため三角測量を開始しました。三角測量とは、三角形で長さが分かっている辺が一つあれば、その両端に位置する内角を測ることで点 C の位置を求めることができるという原理、三角法を用いて行う測量です。そしてその長さが確定している辺を汽船と言います。明治8年1975年に関東地方で関八州大三角測量を開始、そこで平坦な那須野原に汽船を設定することになり、那須汽船として測量することになりました。この頃の那須野原は大田原宿祖と一家村と言われ、錆川、熊川を中心に東側を那須東原、大和寺原、西側を那須西原、西野原と呼んでいました。那須汽船は西野原北部の千本松と南部の地下その2起点を設け、明治9年に計測を始めました。また明治9年には高さの基準として水準測量も開始されました。水準測量とは垂直方向の測量です。まず基準となる高さ0メートルを決めるため、東京湾の平均の海面を何年もかけて観測し、平均海面を決定しました。そこからある地点の高さを測り、高さを与えた場所を新たな水準点として記号といわれるマーク、ベンチマークを東京の中心部に刻みました。記号は石造橋梁や石垣、神社の鳥居や灯籠、狛犬の台石などに刻まれました。記号水準点の使い方は、横線の溝に台を引っ掛けて、その上に物差しを乗せて測量していました。この台がベンチのようなので、ベンチマークと言われているらしいです。現在ベンチマークという言葉は基準という意味で使われることがあり、パソコンの性能を調べるベンチマークもこれが由来となっています。明治24年になると、海面を原点にしていては大変なので陸上に原点を作りました。日本水準原点は国会議事堂の前にあって、現在の標高は 24.39 メートルです。明治9年の水準測量は東京塩釜間でも行われました。この測量は那須汽船に標高を与えるためでしたが、塩釜港と東京湾の海面の高さを比較する目的もあったようです。測量は東京側と塩釜側の両端からスタートして、奥州街道沿いの灯籠の台などの石に記号を刻みながら、栃木県大田原市に向かって行われました。そしてお互いが出会う場所が大田原宿の江戸方で、日光北街道の追分付近、現在の新明町交差点のあたりでした。このあたりに日光北街道の指導標があって、その傍らに新設された石標があったと思われます。近代測量の第一歩といえるこの記念すべき石標は、非常に残念ながら現在はどこにあるのか、どうなったのか不明です。記号水準点はイギリス式で、数年でドイツ式に変更されたため、その後は使われていませんが、各地にその跡が残っています。この範囲の奥州街道沿いに残る記号水準点を見てみましょう。南から旧喜連川町、現在の佐倉市下高度にある明治天皇御休殿の碑と同じ敷地内に記号水準点が残っています。
次は佐久山宿の江戸方にある観音堂境内にあります。次は同じく佐久山宿の北口にある勝城寺内にあります。次の記号は、当時浅野村と言われた現在の大田原市富士見と浅香にまたがる地域あたりにあったらしいのですが、現在は場所も標石の存在も不明となっています。次は先ほども紹介しましたが、東京塩釜双方からの測量終着の場所、残っていないのが残念で仕方がありません。次の記号は大田原中央にある金灯籠の大石に刻まれています。もう一つ、中田原の黒羽道との追い分け付近、23夜塔の大石に刻まれています。那須木線に標高を与えるための奥州街道の測量、その結果をどうやって那須木線に持っていったのかは調べられませんでした。新名町の記号水準点と那須木線南端点の位置関係を見てみると、その間を日光北街道が走っています。素直に考えてみると、やはり新名町の水準点から日光北街道を通って那須木線南端に向かったのではないかと思います。那須木線の測量は水準測量、基線の長さの計測、経緯度の計測の3つに分けて行われ、明治9年8月から始まり明治12年1月に終了しています。その基線の長さは 16,628.31059m になり 10km を超えました。こうして計測された那須木線でしたが、明治15年1882年頃から地図作成業務が陸軍に統一されドイツ式に変わったため、那須木線は採用されませんでした。那須木線は現在道路として残っており、直線道路としては本州で一番長い道路となっています。この測量が行われていた頃と同時期、
政府は近代的産業の育成のため国営開拓、官営牧養場などの候補地をいくつか挙げていました。その候補地の一つに那須野ヶ原も取り上げられ、何度も調査が実施されました。那須野ヶ原は北海道を除いた原野の中で最大と言われていたのです。しかし国営開拓地は福島県の浅香原野が開拓の最適地として決まり、牧羊場は千葉県の原野が選ばれ、下総牧羊場が開設されて、那須野ヶ原は調査のみで選定されませんでした。地租改正が進み、今まで官有地と民有地の中間的な土地を廃止し、官有地、民有地とに区分されました。そして広大な那須野ヶ原は官有地に編入されることになりました。国営開拓地や官営牧羊場には選ばれなかった那須野ヶ原でしたが、松方正義の勧めがあり、三島道常の長考者、印南上作、矢板武志らの那須開墾者などにこの土地が貸し下げられ、この地ならではの特色ある開拓が行われていくのでした。開拓の歴史はまた別の動画にしたいと思います。もうすぐ北端点に到着です。今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。